り見ろ、葉月の娘がいるぞ。今度は自分たちだけ逃げる気か、卑怯者め。捕まえろ。捕まったら何をされるか、急ぎましょう。待て。これじゃ戻れないわ。キャー！助けて！落ち着いて、私たち待ってるから。とにかく今は逃げて。私たち待ってますから。待て待て。無事だったのね。心配したわ。よかった。ここまで来れば大丈夫かしら。階段が塞がってる。どこ行ったんだあいつら。きっとこの辺にいるさ。絶対に逃がすな。そうだ、探せ。葉月の娘をヘリに乗せるな。一緒にいる奴らも逃がすな。探せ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 。他に上に行ける階段は。避けろ！ヒカーさん、無事だったんですね。話は後だ。早く上へ。Thank you.
氷川さん、どうしてここへ？川に流されたんじゃ。それになぜあの時石沢さんを撃とうとしたの？見ていたのか。彼にはいろいろ聞きたいことがあってね。今はそんな話をしている場合じゃない。私がここで時間稼ぎをする。先に行け。お兄さん。お兄さんか。心配するな。あやみを頼む。ええ、一生大切にするわ。お兄さんの前で変なこと言わないでください。不安を感じないでもないが、あやみを頼むぞ。さあ早く行くんだ。おじさん、早くこっちだ。あと少しで屋上に着くはずだ。石沢さん！あやみ！おじさん、どうして？それはね、あやみちゃん、復讐のためだよ。あずき建設で秘書をしていた私の娘が自殺した事件を知っているだろう。恵子は自殺なんかじゃない！この島の秘密を知ろうとしたせいで殺されたんだ！誰に殺されたんですか？森田と葉月に殺されたんだよ。彼らが長い間隠していた島の秘密を知ったせいでね。この島の秘密って？この島に大規模な都市を作ることが確実になり、地質調査を行った結果、地下にガス田が見つかったのだ。森田と葉月は採掘してみたが、彼らの見込みとは違ってガスの埋蔵量はわずかなものだった。地下には水溶性のガス田と見間違うような地下水があるだけだったのだ。彼らはこの土地が大規模な都市の建設に不向きだと知りながら島の開発を続けたんだ。
森田は自分が持っていた島に首都機能を移転させることで島の価値を高め、政治に介入するための資金力の増大を狙っていた。葉月は森田にすり寄って、本来葉月建設の規模では取れないような大きな仕事を獲得、独占し、島の建設を足がかりに事業の拡大を狙い、莫大な利益を得て私腹を肥やそうとしていた。そんな人たちのために町がこんなことに。地震が起きたこと自体は全くの偶然だ。しかし、しっかりした地盤の上に町を作っていれば、ここまで被害は大きくならなかったはずだ。最初から危険な土地だってことが分かってたのに、ひどい。あなたはそれを知っていて止めなかったんですか？地質調査を行った私が危険性を訴えても、彼らは耳を貸そうとしなかった。それどころかあらぬ噂を流して私の信用を失墜させたのだ。そんな私を不憫に思った恵子は葉月建設に就職し、森田と葉月の不正の証拠を調べてくれたのだ。私は恵子の葉月建設就職には反対した。身の危険があるかもしれないからだ。しかし恵子は私の反対を押し切って、別れた妻の姓を名乗って葉月建設に就職したのだ。だが恵子は森田と葉月に見つかり、口封じのために命を奪われた。私は誓った。森田と葉月に復讐をしようと。森田の時は地震のどさくさに紛れてうまくいったが、葉月の方は殺し損ねたよ。奴がこんなに早く島から脱出しているとは。だが葉月には私と同じ苦しみを与えるつもりだ。娘を失う親の気持ちをね。やめろ、あやみには手を出すな。どうしよう、なんとかしないと。私が石澤さんを取り押さえるわ。え、どうやって？こっそり柵の外に出て石澤さんを後ろから取り押さえるの。え、そんな無茶だよ。無茶はひどいわ。でも他に選択肢はないのよ。わかったわ。そこまで強く思ってるなら、私は石澤さんの気を引きつけるように頑張ってみる。例えば今日がどんなに悪い日だろうと、少しずつ明日へ続く道を歩く。例えば僕がその道を歩くことをやめても、街中に溢れてる気づいてくれるかな。振り返る穏やかな日々、君の隣で笑っていた。あの頃明日が待ち遠しかったんだ。僕はこんなにこんなにこんなに大切な君を守りたい、守りたい。君だけを何度も何度も何度も君の名前を呼ぶよ、また巡り合うために。強くて激しい風が吹き抜けて、思い出も何もかも連れ去って、
今頃気づく本当に大事なものは指の間をすり抜けて消えてくまた会えるなら言える気がするずっと言えずにいた気持ちを君には恨みはない恵子のことを思うと許せないんだ葉月がここに姿を現せば君を解放してやれたんだが君に会いたい会いたい会いたい一瞬でもいい石田さんは気づいていないよ伝えたい伝えたい言葉だけ何度も何度も何度も君の名前をいつの間にあ助けてお兄ちゃんあやみ葉月見てるか思い知るんだこんなことをしたら恵子さんが悲しみます恵子さんは石澤さんにこんなことをさせるために葉月のデータディスクを渡したんじゃないと思います何石澤さんできれば打ちたくはなかったがこうなっては仕方ない恵子すまない私のために命を落としたお前の仇を取れなかった石澤さんあやみちゃん一つだけ聞かせてくれないかなぜ恵子が私にデータディスクを送ったことを知っているんだそれは葉月さん恵子さんについて調べたんでしょう誰もあなたに聞いてないわよ恵子さんを死に追いやったのは私たちだからですなぜあやみちゃんがまさか嘘でしょあやみ恵子さんの死をきっかけにして森田も葉月も石澤さんあなたに殺してもらうつもりだったんですどうしてお母さんの復讐のためです私は葉月大吾の実の娘ではありませんえなんだって私の父葉月大吾は経営に苦しんでいた会社を救うためどうしても大きな工事を受注しなければなりませんでした今から十数年前のことです葉月は政府に顔の利くある男に頼んで首都機能移転候補地であるこの島の工事受注に便宜を図ってもらったんですその男は葉月建設に大規模な工事の仕事を取らせる代わりに継続的な自分への資金の提供を強要しましたただその男が狙っていたのはお金だけではありませんでしたそして葉月はその男のもう一つの要求にも応じました私の母を差し出したんです何ですってその葉月に要求してきた男は森田です私は森田の娘なのですなんとなくそんな気がしてたわこのことを知ったのは2年前中学2年の夏
私は許せなかった。母を差し出した葉月も、そしてそれを要求した森田も。悩んだ末、兄に相談しました。家族で信用できるのは兄だけだったから。兄は最初復讐には反対でした。しかし苦しんでいるあやみを見て、自分が何もしてやれないことに耐えられなかった。そして私はあやみと計画を立てたんだ。石澤さん、あなたに森田と葉月を殺させる計画を。なぜ私を、なぜ稽古を死に追いやらなければならなかったんだ。稽古は君たちに何をしたって言うんだ。私たち親子も森田と葉月に虐げられていたんだ。君たちが私に共感することはあっても恨まれる覚えはない。そのことは知っています。この島の地質調査で関わる前からおじさんは私や兄さんのことを気遣ってくれていましたね。そして2年前も恵子さんと一緒に母の見舞いに来てくださいました。母は精神的に不安定で入退院を繰り返していました。そうだ、よく覚えている。私が久しぶりに別れた妻と恵子と3人で見舞いに行ったんだ。そうです、あの日母は珍しく朝から機嫌が良くて。だけどあなたたち親子がやってきて、私がお茶を入れに部屋から出て戻ってくると、状況は一変していました。母はショックで目を見開いたまま起き上がることができず、そしてあなた方はそんな母を見てそそくさと病室から出ていきました。お医者さんの話では母は相当なショックを受けていたようです。その後母は二度と私の声に反応することもなく、衰弱したまま亡くなりました。あの時は森田と葉月のせいで私の仕事がなくなったことで、私の妻が少し感情的になり、君のお母さんに厳しいことを口走ってしまったんだ。私と恵子は止めようとしたが間に合わなかった。どうしてみんなお母さんをいじめるの。あんなに優しいお母さんだったのに、どうして、どうしてなの。までしたのも稽古を復讐の道具にするためか。そうです、あなたが葉月や森田を殺すよう仕向けるために稽古さんに接近しました。なんてことだ。尋ねたいことがあるんだが、まずあやみちゃん、君の気持ちは多少なりともすっきりしたのかい。葉月を今からでも殺したいと思っているのかい。わかりません。これが私の望んでいたことなのか。氷川君、君は最後まで稽古を愛していなかったのか。私は稽古さんを
a story always has a way to find its final word. One little laugh is all you need to let it come back to life. Even if you don't want the page to turn, you wish the chapter never ends. You let it flow and see it go. It's just the way the story goes. Colors seem to fade if you close your eyes, and you fall into a maze where there cannot be light. But deeper in that mind of yours, there's always something waiting for you. Forever. Memories, memories, always live in the shadow of our heart. Mysteries, mysteries, if only you knew. Fantasies, fantasies, what I see is a world I want to be in. No, it's just another story for you. If I had a chance to rewrite the tale of me and you, I wouldn't know where to start or how it should go. Even if I realize words can lie and disappear like sand in your hands, a little bit, just a little bit, I think I still believe in it. Every now and then, when I close my eyes, I will feel the loneliness, but I know it's not the end. I see you now, there's more to words. Let the story live on in your heart. Forever. Memories, memories, always live in a shadow. For